こんばんは。こんばんは。トナカイ2号でございます。こちらホーリーサンタであります。ホーリーサンタでございます。これなかなか横が見えないという視界が悪いですけども、はい、いきなり2曲、はい、かぶりましたね。かぶりました、はいはい、かぶりましたけども、いきます。はい、もう承知でやっております。ではよろしくお願いします。お願いします。
クリスマスイブですからこの曲はもうかぶるの承知でね、そう、はい、もうかぶるだろうと思って、はいはい、またでも2曲目ですよね確かね、かぶったの矢口さんっていうのはどうですか、ね、え、なんてかぶった相手が矢口さんっていうのはどうなんですか、あ、いやいや、まあ、まあ、ね、いいんですか、まあ、ええと思います、ええと思いますよ、はい、いい、そうですいやいやいや人それぞれ良さがありますね、みんなそれぞれ違うんで、はい、寒いね、イブです ね、どうですか、本当ほんま寒いですね、もう、本当にもう体も心も寒いですけどね、それ、自虐ネタ自虐ネタ大丈夫、大丈夫、大丈夫、大丈夫来年はきっといい年になるよ、そう、来年はもうね、もうあれが達成される年、あれですね、あれです、来年はもうあれです、あれやね、はい、はい、来年はあれです、あれです、はい、トナカイ2号なんですけど、南極2号ではありませんよ。でも南極2号って知らん人多いと思うけどね。はい、知らないです。あ、俺こんなこと言いたかった。これ昭和33年の上品担当やから。行きます。じゃあ昨日も雪が降っておりました。はい、そうですね。はい。はい、吉田拓郎作詞作曲、猫というグループの雪という感じ、シリーズスでございます。いきますよ。はい。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー。あなたの瞳は早くお帰りをやっていてた、あの人は見知らぬ街の見知らぬ人、雪国の小さな街にそんな私の思い出がある、夢でしょうかあの日のことは、雪を見るたびに思い出す、雪国を訪ねてみたい、そこは私の小さな憧れ、ああ夜もまた窓にもたれ思う冬の旅を、雪でしたあなたの後をなんとなくついて行きたかった、おい、猫の雪という歌でした、名前も短いけど曲も短いという、そうです、はい、昔の歌は短かったんです、そうですね、はい、もう2分半とかね、そうですね、3分とかそんなんで、はい、今の曲はもう5分6分とあるんで、ね、で30分僕ら時間あるんですけど6曲できますんでね、曲が短いんで、でもなかなか6曲揃わないんですよ ね、そうですね、ほんまにね、先週とほぼセットリストもうここからは同じですけども許してください、はい、どうでしょう、初めての方、僕らは、もう江戸市越えてますが、
70年代の古い、はい、フォークソング、しかも眠しい、弱々しい、はい、軟弱なところを選んでやっておりまして、はい、その70年代のフォークのめめしい代表でございますが、オフコース、オフコースというグループがございまして、はい、まだ5人になる前ですね、この曲は。そうですね、まだフォークデュオの頃の、はいはい、めめしい曲です。2人のこれしたけど、ちょっと上についてるやつなんか歪んでるよね、これなんか歪んでるよね。ちょっと歪んでますね。これもともと悪いんやな、これな。もう花はいらない、はいはい、惜しい惜しいなりはね、全然惜しないんやけど、冬の歌です。はい、非常にね、この純なこれ女心ですか、これ。そうですね、これは、はい、巡る季節という歌をやってみたいと思います。あなたそこにいるだけで私の心は震えている。あの甘くやるせないジェラシー、まだ若かった頃、もう少しだけ今のまま続けて行こうなんて、冬の寒さに愛の言葉も隠れて見えなくなる。あなたを見つめているだけで私は優しい。夜を迎え季節にあなたを歌う、まだ若かった頃、1972年、3年、それぐらいですね。そうですね。まあ僕が中学かそこらぐらいの
で、ふきのとうというグループがありまして、僕この曲しか知らないんですけど、ああそうですか、うん、そのまああの唯一でもないか、春雷とかもあるんですよ、あの曲ではね、あ春の神が、ああ神が、そうそうそう、ありましたね、あなんかおかしなってへん、なんかおかしい、あ大丈夫です、大丈夫です、はい、とその曲を、やりますよろしいですか、では吹の塔の白い冬、はい、です、はい、おめでとうございます、はい、いきます、寒がりなんでね、めっちゃ着込んできたんですけど、やっぱりステージ上がって、声を張り上げると暑くなってきますね。はい、なんかちょっと時間あるんでね、喋るんですが、僕はもともとこういう、まあ言うたらまあコスプレ的なことは嫌いで、歌を歌うのにこんな格好関係ないやろうという派だったんです。はい、だった過去形ですね、過去形です、去年ね、ちょっとここの催し物で
西城秀樹をやりまして、それでちょっとアイドルの格好をしましたらですね、むちゃくちゃ気持ちが良かったのでもうそれ以降ちょっとハマってる感があるんですよね。はい、まあこれからもっと研究して、はい、やっていきたいと思いますけれども、まあさっきも雪の歌、はいはいはいね、もう雪が降ってますよという歌を今日の最後に、そうですね、はい、次の最後になりますけども、まだ時間ありますけど、僕ら今日用意してる曲が少ないんで、はい、これで終わりたいと思います、はい、では、まだまだね、あと続きますんで、はい、イブの夜を、はい、楽しみましょう、楽しんでください。フリークリーでホリクラでございました。ありがとうございました。ありがとうございました。